おそ松兄さんなんかしたの？別にさっき見ちゃっただけだよ、チョロ松のオーナーが。ゆらいいじゃん別に、兄弟なんだし。兄弟だから余計知られたくないの。だから気にしなくていいって。チコ松、ちょっと待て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 。謝って。あ、さすがにしこ松とか呼んじゃダメだって。面白すぎるよ最悪だ、一生いじられるぞこれ。おい